戦はこのシリーズの中ではありません。初です。速い球に絞っているでしょう。さあここで田口さん、はい、クレイグの考えていることを推測していただけますか。はい、もう、ね、信じていくだけですよね。はい、右へ正面ナポリ弾いたがアウト。3つ目スリーアウト、三者残塁。ここは2球でクレイグとの対戦アウト1つを取りました。大きな味方のピンチを救いました田澤。7回の表セントルイスカーディナルス1点を返しましたが、そこまで満塁のチャンスは生かしきりませんでした。6対1、しかし5点差になっています。2球で終わった対戦になりました。まあ、ちょっとね、ナポリがポロッとしたんですが。そうですね、まあ、でも守ってた方が良かったですよね。あ、そうですね、はい、確かにほぼその守備位置の正面というようなところでした。いや、今年は本当にこういう場面を何度も何度も切り抜けて、田澤の投球内容も一回り、そして二回り。